リンリンハローパラレールリンリンパラレールのリントです。はい、ということでね、めったにこういう動画を撮らないんですけど、撮らない理由としては買わないんで、というか買ってる場合じゃないんでこういう動画を撮らないんですけども、今回はね、買わないけどちょっと言わざるを得ないぐらいやばくて、はい、ということで、はい、本日の本題はこちら、CSM ダブルドライバーの詳細の確認。やばい。でね、私そこそディケイドの時が専門学校の2年生とかなんですよね。でダブルの時でちょうど社会人になったぐらいなんですよ。でちょこちょこガシャポンのガイアメモリを買ったりだとか、であれだ、デラックス、服についてくるやつのダブルの、ジョーカーメモリーとか持ってたんですけど、まあ、手放しちゃったんですけどね。ちょっといろいろあって。で、今もね、買ってる場合じゃないの。そんな買ってる場合じゃないの。お金もそんなにあるわけじゃないし。けど、これはちょっとね、お話だけしときたいってなって、ちょっとこの情熱がね、もう、情緒がやばいことになってきてるんで、その情緒がやばくなってきてるのを、動画に残しておこうっていう企画でございます。はい、ということで、CSM ダブルドライバーバージョン2ということで、もともとのやつがですね、メモリ単体がすごい音が鳴って、ダブルドライバーの方からは音が鳴らないっていう状態だったやつなんですけど、あれで2万いくらだったんでね。で、今回はね、4万4千円。でね、そりゃ4万4千になるよ。内容詳細ね、見ていくんですけれども、15年目で、たどり着いた2人で1人の変身体験ということで、2人いて、2台つけると、ね、無線通信するんだって。無線通信、赤外線通信みたいなのをするんだって。一緒に変身してくれる人がいないんです。ですよ。1人でやれるモードもあるんだけど、一緒に変身してくれる人も売ってくれっていう、もう売って人を売ってくれっても最悪な響きだよね。誰か一緒にやってくんねっていう、私は翔太郎派なので、まあ桐山蓮さんがねすごい好きでっていうのもあったんだけど、まあフィリップのね、菅田将暉さんが好きなのは好きなんだけど、どっちかって言われた時に翔太郎の方が私は好きだったし、ジョーカーが好きだったのであれなんだけど、いやー、だからこうやりたいよね。行くぜ、フィリップって言って、サイクロンって、ああ、翔太郎、ピッ、サイクロンってやってくれる人が横にいて、で、ジョーカーってやって、変身ってやって、で、フィリップがさ、こうメモリを、こっちか、こっちで入れて、そしたら、ヒューンって入ってって、で、それをさ、翔太郎がこうやった後にさ、こっちをくるってやって、こうやって入れて、こうやって変身するわけよ。ね。で、でるるるるって、てて、でんでんでんってなるわけですね。もう、それがさ、最高なわけじゃない。ね、もう、ね、仮面ライダーオタクにしか全然伝わらない話だし、全然仮面ライダーオタクじゃない人がこの動画を見たときに、お前なんでそんなテンション高いのってなりそうなんだけど、本当に、この二人の変身体験ができるっていうのも胸熱だし、ね、こう、フィューンって入ってくる音もさ、もう本当あれよ、これでできないことって本当に仮面ライダーのスーツが出てこなくて変身できないってだけ。あとは本当に転送はされてこないっていうぐらい。もう以外はもうほぼほぼこれで完成ですよ。はい。で、見ていくんですけれども、まあ、この動画もね、見たわけですけれども、動画やばいね。しかもね、音声入るらしいのよ。アーカイブからね、番組の、物語のね、ドラマのパートからアーカイブ音声として抜き出してくるみたいなんですけど。はい。で、まずダブルドライバーの方はですね、入ってるものがダブルドライバー本体と、サイクロン、ヒート、ルナ、ジョーカー、メタル、トリガーとマキシマムスロットが付くっていう形で。まあ、大体これはね、いつも通りって感じですかね。で、6つの進化ポイントってことで、翔太郎とフィリップの、映像作品内のセリフを収録。もう、まず映像内でもね、嬉しい限り。っていうかもう、菅田将暉さんとかさ、もう多分この時の若々しい声っていうのは難しいと思うのを今から撮り直した時に。もうほんと可愛らしい声してたので、行くよ、翔太郎。みたいなさ。悪魔と相乗りする勇気。あるかなとかさ。ちょっとね、なんだろうな、演技がまだ始めたてですよっていう、初々しさが残ってる状態の、演技を今やるってなると、なかなか大変だと思うんだよね。もう、しかも今売れっ子っていうのもあるし。まあ、桐山レーザーもね、売れてないわけじゃなくてね、ちょこちょこテレビには出てるんですけれども、やっぱ、ね、翔太郎よりもフィリップのね、菅田将暉さんの方がバーって出ちゃったっていうのはあるんだけど、まあ、だから菅田将暉さんはね、本当に、さ、いやー、ここの時だって、16
16とかでしょ、あの本当高校生とかのはずなんで、でそれ考えると今30ぐらいでしょ。いやー感慨深いね。私がこれを見ていた当時って15年前ってこと、私がだって19とか20とかだからね、本当に感慨深いね。15年経ってこれか。だからあの時子供だったらね、6歳とか7歳とかの子が今21とか22、社会人になったぐらいで、初任給で買ってみるとかってなりそうなね感じになったりするよね。初任給で買うにしてはこの後のセット内容を見ると高すぎてちょっとってなるんだけど、はい。で、次が、ダブルドライバー本体に、音声ギミック初収録ってことで、ダブルドライバーの方にね、BGM が鳴ったりだとかっていうところ。で、ドライバーとメモリーが相互認識っていうことで、これもすごくて、これ後でちょっと詳しく説明しますね。はい。で、次が、ドライバー、メモリーともに、新機能が無視。まだ直すとこある?あったんだっていうぐらい、CSM みたいな感じです。ただ、ブログの方かな、カメラライダーウェブの方で見たときに、後でウェブのね方もちょっとページ見るんですけど、ウェブの方はを見て分かったのは、あ本当に違うんだっていうのが結構ありますね。はい、次ポイント5、ドライバー同士が、通信連動で、2人で1人モード、やばいねやばいね、2人で1人モードってね、やばいね本当にね。で、一つのベルトで通信遊びを再現できる、疑似的に再現できる一人で劇中再現モードっていうところ。で、ポイント1の、劇中内のね、セリフが収録されるよということでございます。若いもフィリップの菅田将暉さんがもうこの状態がね。はい。で、ダブルドライバー本体に、音声ギミックを初搭載ということで、ここのね、ダブルのここの部分のドライバーの内側のところに BGM ボタンと効果音、そして、下側の方ですね、に、フィリップと翔太郎のセリフボタン、あとはベルトの帯の検出音、シュルルルルカチャンって鳴る、このカチャンの筒音がね、のやつが鳴るみたいですね。で、プラス、ベルト構え音、だから、こうやった時にベルトをこうやった時だね。で、装着した時のショータローの方のヒューンって巻くのと、フィリップの方で出現するウーンってこう出てきた時の音ね。で、フィリップが倒れるこうダサっていう音と、各フォームの固有効果音が鳴るそうです。でね、BGM がやばいのよ。WBX、ダブルボイルドエクストリームね、主題歌入ってるのはもちろんなんですけど、サイクロンエフェクト入って、フリーオーハートあって、フィンガーオンザトリガーも入るのね。フィンガーオンザトリガーとか皆さん知ってます？フィリップと翔太郎歌ってますからね。フィンガーオンザトリガーだよね、あれね、多分ね。合ってるよね。だったはず。しかも、ノーバディーズパーフェクト入ってるからね。吉川晃司さんですよ。傷ついたのあれでしょ？で、あと、エクストリームドリームでしょ？で、俺たち二人で一人と、出撃、リボルギャリーに、ハードボイルド、そして、究極のメモリー。で、そしてね、これやばいね、サイクロンエフェクト、アコースティックエディット。これはもうあれですよ、最後の、この、エクストリームメモリーをね、こう、上げる瞬間に、じゃんじゃんじゃんじゃじゃんって入ってくる、あそこのあのあれですよ。で、フィリップと翔太郎がね、異空間の中でね、二人こう並んでて、っていうあの感動的なシーンの再現のために、サイクロンエフェクトのアコースティックエディットが入ってるっていう。もう興奮が、もう興奮が、リンドさんちょっとおかしくなっていますね、もうほんとね。でもこの興奮をね、伝えたいなと思って、この動画に残しちゃおうと思ってね、もうやばいね、これね、ほんと。で、変身用待機音は、入ってると。ガイアメモリーから二重になってたのを片方だけになる仕様っていうね、一本でね、単一でなるようになったってところですね。で、これよ、これ。ドライバーとメモリーの相互認識により音声が変化っていうことで、何が起きるかっていうと、サイクロンジョーカーで入れた時に、ちゃんとサイクロンジョーカーでやるので、ジョーカーエクストリームが鳴るのね、ここに入れた時。で、逆に、ヒート、ジョーカーでやると、ジョーカー、グレネードか。ジョーカー、だよね。ジョーカーグレネードが鳴って、ルナジョーカーだったらジョーカーストレンジが流れるっていう形になってて、それをね、全部再現するために、通信をしてね、個別認識っていうのを記録させるっていうメモリ側に。そりゃ金かかるよ。それ4万4000円もしますわ。高えよ、でも。っていうところなんですけど。はい。いや、これが自動変化するっていうのがやばいし、むしろこのサイクロンサイクロン入れたらちゃんとサイクロンってなるわけね。で、ジョーカーってなるわけでしょ。やばいよね。やばいよね。わかる人にはわかって、この興奮を。
いやーマジですごい。でドライバーメモリともに新規造形ってことで、これさバージョン 1.5 とかフートビーエディションとかをちょっと見たのよ。もう私持ってないんだけどさ、映像とかあと皆さんがレビューしてるやつとかと比べた時に全然違うね。裏面がこんなに変わるんだっていうぐらい変わってて、いやーすごいね。あ、まだそんなにアップデートするところありますって。でダブルドライバー自体も塗装のね部分のメタリックの色とかも変わってて、でびっくりしたのがマキシマムスロットってなんかちょっと下になっててね、森のさマークの部分がちゃんと映ってなかったらしいんだよね。それがすごいちゃんと映るように切り替わりましたっていう風になってて、持ってないから全然そこまで分かんなかったけど、こう見た時にいや全然違うじゃんって、いやそりゃ最初から作っといてよって思う、いや最初から完璧なものって思ったけど、でも今このタイミングでめっちゃ完璧なものだった、あーもうグーの音も出ませんってなって、あーグーの音も出ません、あのすみません、あ声も入るんですよ、あフィリップとショタロとこの声も入るって言うんですか、あじゃあもう全然のね、あ BGM もあそして2人で1人もだ、あじゃあもう全然結構です、あ過去の話とか知らないです、新しいのくださいってなるんだけど、このこうもう限界オタクだよね、もうこれね、やばいよ、こういう細かい調整というかさ、本当にようやるわ。でね、ドラッバー同士が通信連動するから、フィリップ側とね、ショータロー側でなりきり遊びができると。だから自分はフィリップ推しだとかね、ジョーカー推しだとかさ、あとコスプレ会場とかでですよ、このね、やってる方とかがさ、ね、フィリップのコスプレしてる人とジョーカーじゃないや、ショータローのね、コスプレしてる人が二人合わさってさ、こうやって変身遊びができるわけでしょ？いやもうそれ目の前でさ、ねえ、コスプレ会場で見てるときにさ、ヒューンとか音鳴ったらさ、うーってなるよっていうお話でございます。うるせえなリンとな。いやこれはやばい。でね、バージョン2だけでもやれるよっていうのと、バージョン2の場合はね、メモリの抜き差しをすることによって一人でね、こう転送された音とかが鳴るっていう仕様らしいです。で、あと転送音とかをうまくやるためにバージョン1とバージョン 1.5 のやつのドライバーを使ってやることもできるよとはなってる。はい、で次ですね、これですよ、ファングメモリ&エクストリームメモリーですね。なんか入れないんですけれども、どうしました？どうしました？このファングとさ、エクストリームっていうのは、エクストリームは CSM 化してなくて、ファングはね、CSM 化してるんですけど、これね、映像で見たんだけど、多分だよ、ファングメモリーワンタッチ変形があります。フィリップが手にね、ファングメモリーを乗っけた時に、こうやって上からグッと押した時にメモリ型になってて、クルンってやって、メモリーを出して、で、こう持って変身するんだよね。なんだけど、それがね、できるっぽい。で、プラス、今まで顎開閉しなかったの、顎がボタンポチってやったらこう開閉するんだって。やばいでしょう。で、音声ギミックとして、翔太郎とフィリップの音声も入って、で、ダブルツインマキシマムとかそういうのも入るし、あと、劇中のね、トゲが現れる、トゲが生える効果音とか、それも全部入るみたいですね。で、ボタン操作による顎の自動展開とか。で、プッシュすると出てくると。いやー、そしてエクストリームメモリーですね、もう完全新規造形ですね。で、CSM 化初ということで、で、バージョン2仕様ではあるけれども初の CSM 化っていう状態でございます。で、この塗装箇所とかさ、クリアパーツを変えたりとかさ、軟質パーツから硬質パーツに変えたとかさ、あとはね、こういう部分のシールをクリアパーツで覆って高級感のある外観にしたりだとかっていうところで、ほんと金かかってる。でもね、これで 28,600 円ね、44,000円と 28,800 円の時点でもう7万ちょいすんのね、高いよ。で、こっちも音声ギミックがあって、マジね、これサイクロンジョーカーゴールドエクストリーム、フィリップ風だ、フートの風がっていうシーンを再現できるのね。で、僕たちに力をキューみたいな、で羽がバッサーって生えるシーンができるわけでしょ。でね、これでさ、この CSM バージョン2からさ、あれをエターナルメモリーとエターナルのさ、ロストドライバーまで出てみ？で、多分なんだけど、
ロストドライバー出る感じなのよ。ロストドライバーで認識した場合のその音声認識の音が変わったりっていうのも書いてるから、そのドライバーと、メモリのその組み合わせによってっていうところも音声が変わるっていうのが書いて、あの言及されてたので、多分ロストドライバー出んのよ。でそうなるとロストドライバーが出るってことは T2 のジョーカーメモリーと、スカルと、そして T2 のエターナルが出るかなっていうところでしょ。してそうなってきたらさ、いやー吉川浩司さんはちょっとわかんないけれどもさ、いやでも吉川浩司さんの声入れてくる声新規じゃないかな、アーカイブからかな。うん、大道克実に関してはね、多分やってくれると思うんですよ彼が。あ、名前が飛んだ。エターナルの人、やばい名前が飛んだ。大道克実の方だけ出てくる。ちょっと待って、なんか気持ち悪いから調べていい、調べていい、あの名前出てこなくなっちゃった。みつるさん、みつるさん、松岡みつるさんなんで下の名前でがだけ出てくる。松岡充さんはもう本当にね、フート探偵のオープニング歌ってくれた時からもう情熱がすごくて、でエターナルが出てくるんだったら俺にやらせろぐらいに言ってたから、コメントを出した時に。ってなったらね、音声新式収録とかしてくれそうよ、あの人だったら。多分出ると思うんだよね、ロストドライバーで。ロストドライバーと連動とかしてみよ、このゴールデンエクストリーム、サイクロンジョーカーゴールデンエクストリームとさ、エターナルの掛け合いでさ、もう最後のあの戦いのさ、このライダーキックのシーンとかやるわけでしょ。やばいよね。はい。でね、スカルの肖像がね、フート探偵の方の、映画がね、11月8日にね、公開もされますので。で、プラスね、ここのところにあった。ダブルのね、ドライバーボックス。こうやって持って、悪魔と相乗りする勇気。あるかなっていうシーンのね、これまで出んのよ。これがね16,500円なので、全部買うと約9万いやまあ10万ぐらいしますね。高えよ、買えねえよ、買えねえけど欲しいけど、欲しいけど買えねえからちょっと我慢するんだけど、でもこのフート探偵というか、その CSM、ダブルドライバー、てか仮面ライダーダブルへのちょっとしたこの情熱的な部分をねちょっと語っておきたいなと思って。ダブル話も綺麗で、やっぱりうん、ほんと、うわ、見てうわ、見てとりあえず、見てわかんない人は見てっていうぐらいね、最高ですよ。で、このアタッシュケース。で、まあ、アタッシュケースの形的にはね、結構ファイズドライバーのアタッシュケースに似てるかなってところではあるんですけど、ここまで出るのはやばいね。もう締め方わかんないんだよ、動画の。もう、なんか興奮しすぎて動画の締め方わかんないんだけど、本当になんか集大成というべきか、 CSM の真骨頂を見せてきたかなっていうところですね。いやー、これの状態でさ、ディケイドライバーのね、真骨頂な、また新しいの出てみ、まあバージョン2出てんだけどさ、バージョン2私は持ってるし、それはね、あれも最高だよ。でもあれのさ、続きのカードとかが今出てなくてさ、カードとか出て、それこそあれかな、ネオディケイドライバーとかが出たりするのかな。ネオディケイドライバーとか出たらもうやばいね。ディエンドライバーとかも出たらマジでね。なんだけど、ね、本当に最押しで CSM で欲しいな、最高に欲しいなってなってるところって、龍騎とディケイドなので、そこは本当に最押しなので、あれなんだけど、いやー、本当にやばいね。いやー、ちょっと今回はね、買えませんけれども、こういうね、興奮しておりますっていうところでございます。はい。本当、ダブルね、ディケイドライバーもそうだけど、ね、ディケイドライバーもじゃない、ダブルドライバーのね、バージョン2もそうだけど、本当にバージョン2ってだけでやばいっすね。なので、本当、やばいです。とりあえずサムネ色の画像はこの辺にしようかな。こうやって。こうしとこうかな。これサムネ、はい、サムネの画像です。ほんとやばい。もうね、ダブルが分かる人、でダブルが好きだった方々、あとまたその時のね世代だった方々、ぜひとも買ってあげてください。買える方はぜひ、ちょっといろいろあって今の現状況でもちょっと買うの難しいんですけれども、本当にダブルが好きだった人はぜひとも
こちら買ってみてくださいということで、CSM ダブルドライバーのね、詳細確認、していったところでございます。もしよかったらポチってってくださいということでね、はい、以上リントンの感想でございました。また次回の動画でお会いいたしましょう。もしよろしければこちらのチャンネル登録、高評価、そして X、Instagram、TikTok、各種 SNS やってますので、よろしかったらそちらの方のフォローお願いいたします。そしてまた次回の動画でお会いいたしましょう。ちょっとね、不定期で配信が続いておりますが、ぜひともね、いろんな動画見ていただけると幸いでございます。ということで、以上リントンでした。バイバーイ。ここまでご視聴ありがとうございます。チャンネル登録、高評価、各種 SNS のフォローよろしくお願いいたします。チャンネル登録はこちらから、各種 SNS は概要欄から、その他おすすめ動画はこちらからよろしくお願いいたします。では以上リントでした。バイバーイ。